博士さんが旅に出るのはどうしても訪れたかった憧れの地、アイルランド。国土の半分以上が農地と牧草地という緑豊かな島です。ヨーロッパ大陸から離れているため、アイルランド独自の音楽が育まれてきました。博士さんはアイルランドの伝統音楽に欠かせないある楽器に強く心を惹かれているのです。フィドル。アイルランドではバイオリンと全く同じ楽器をフィドルと呼びます。演奏のスタイルやリズムの刻み方などは独特で力強いものです。どうやってああいうプレイスタイルが生まれたんだろうなっていうか、すごく知りたいです。でとにかくすごく小さな音ですごく繊細なんだけど、ものすごく力強いんですよ、音楽が。ものすごく。